映画情報番組シネバカちゃん。こんにちは。11月19日のしねばかちゃんです。冷え込んでます。先週まで T シャツだったんですけど、そうですね、今日からこういう感じで長袖のセットでやっております。はい、今日の、ね、オープニング曲、名前いいですか。ちょっと待って、はい、今日のオープニングはアメリーにちなんで、そうですね、これこの曲にしようと大体予定してたあたりに、ちょうどこの今年、4K のリストア版でですね、デジタルリマスターですね、4K リストア版ですね、はい、デジタルリマスター版ですね、はい、そうです。こちらで、再公開になるということで、この曲のツイートといってはなんですけれども、今回この公開をちょっとお知らせしたいと思います。まずアメリーデジタルリマスター版の予告動画をちょっとご覧ください。こちらです。どうぞ。社会現象を巻き起こしたあの名作がデジタルリマスターで蘇る。Si tu retrouvais une chose de ton enfance à laquelle tu tenais comme un trésor, ça te rendrait comment? Je voulais vous demander, les gens qui habitaient chez moi dans les années 50, vous n'auriez pas une idée de leur nom? Et toi, elle serait pas en train de nous tomber amoureuse. これはちょっと不器用なアメリの物語。アメリ？アメリ、デジタルリマスター。はい、アメリーデジタルリマスター版でした。これは2001年ね。はい、で22年ぶりに、またスクリーンに帰ってきたということ、帰ってくるということで、これ私2001年に見たときに、確か渋谷のスペイン坂があったところの今はない映画館で、そうです、シネマライズです ね、はい、そこでもう長蛇の列ができてたっていう、もう大ヒットして、ね、単館でね始まったんですけど、そう、全国ロードショーになりましたけど、最終的に160巻に ね拡大したって、ね、もう未だに伝説が残ってますよね。私年の作品の中でナンバーワンの作品なんですよ。本当に強烈な、ね、印象を残しましたよ ね。またこれがねスクリーンで見られるということで、うん、ぜひ皆さんも見た方ももう一度アメリに会ってほしいし、見てない方はもちろん、はい、ぜひこの機会にお出かけいただきたいなと思います、ね、もう見てね幸せな本当に気持ちになりますよ。なんか人に優しくしたいっていうね、うん、本当そんな気持ちになります。いろんな謎がばらまかれてましてですね、はい、それが回収された時のこう気持ちスルッとした感じのこう爽快感がたまらないですね。これジャンピール・ジュネ監督で ね名監督で、はい、その後もね天才スピリットとかね、私もすごい大好きな作品たくさん残されてる素晴らしいね。でオドレイトともこれで一躍 ね世界的な大スターになりましたよね、はいはい、ぜひこの、明日から公開になりますんで、ぜひアメリ、はい、デジタルリマスターはご覧ください、はい、続きましてもう一度ねちょっと今日はイレギュラーで告知がもう一つございます。今日テロップ、はい、今日なんとですね11月16日木曜、木野シネマ新宿がオープンになります。これ昔新宿文化ビルの4階5階って
角川の ね、はい、TJ シアターがあったと思います、ね、そうです最後アニメの、ね、アニメ館になってましたけど ね、うん、はい、ここがあの今度キノシネマ新宿ということで今日からオープンになりますんでぜひお出かけください。あのこれでねキノシネマファさんは、立川の玉川 SC 玉川 SC 館と、はい、港未来とそれから博多ですね、そうですね、福岡博多天神、はい、ね、それで新宿4巻目ということになります、はい、ぜひ皆さんもお越しください、はいはい、ということで、いつも通り始めたいと思います。これちなみにあのアメリもここでね、はい、あの公開されてますので、はい、されますので来週からです、ね、申し遅れました。私ロバート・デ・ニーロ大好き、はい、デ・ニーロ卵ちゃんです、はい、今週もよろしくお願いします、はい、お願いします、時計仕掛け大好き、時計仕掛けのオレンジ大好きアレックスよっちゃんです、よろしくお願いします、はい、慌てちゃいけませんね、はいはいはい、続きましては上映館いいですかね、アメリの方は、あ、あ、じゃあ一応じゃあ、ね、上映館、はい、で今ちょっと言いましたけどキノシネマの方ではですね、あの来週ですね、来週から、11月24日から始まるんですけども、他はですね11月17日から明日からですねヒューマントラストシネマ有楽町新宿武蔵野館、ユーロスペース、それからグランドシネマサンシャイン池袋それからアップリンク吉祥寺それからイオンシネマユナイテッドシネマ等でですね、公開されますので今回ぜひまたっていうか初めての方もあのもう一回見たいという方もねぜひ見ていただきたいと思います。はい、はい、それでは現在公開中のシネバカちゃん注目作品いつも通りの公開作品をご紹介いたします、はい、まずは花くたしどうぞ。ドア壊すつもりか。いい女だったんだよ、初めて付き合った女。女優目指してたんだ。セックスすると人間から動物になっちゃう。動物になってみたい。それ本当に少女だったのか。あいつ酒は強かったな。いや俺はもうその女とか嫌いだから女嫌いがピンク取れるんですか。なんだよ、もうよくモテんな。連れてっていい？ええよ、一緒に帰るよ。5年映画が撮れなかった。だけど撮ろうと思うなら借金でも何でもして撮れたはずだ。映画もごっこ、同棲もごっこ、お前ら全部ごっこなんだよ。最低。ちょ、待って。あいつを幸せにできなかった。春されば鵜の花くたし我が恋し。どうしてんのかな。名前は翔子、霧岡翔子。霧岡翔子は死んだ。どうして。はい、花くたしでした。これはあのね、加工の2人の新井春彦監督の、4作目の長編作のことになりますけども、どうでしたか。見ました。あ、見ました、はい。なんかね、昔の映画70年代ぐらいの ATG とかあったじゃないですか、日本なんかあの辺をね、昭和のあの辺のちょっと映画を見てるような、ね、作家さんの強い感覚、はい、になりました。で、面白いのはこれ、モノクロとですね、両方カラーと両方あるんですけども、昔の回想シーン、普通逆なんですけども、回想シーンがカラーになって現在、ね、そこね、私も刺さりましたね、はい、そうですね、うん、おこれ新しいなというですね、新しいですね。で、まあ、新井春彦、先ほど春彦監督は加工の2人でね注目ありましたけども、直近のですと福田村事件 の、 共同脚本もね、今年大ヒットしました。そちらも手掛けて、それ先週も言ってるからね、はい、感想言ったらちゃんと思った。あ、そうですね、見た感想そうですね、なんて言うんでしょうね、やっぱりなんかちょっと昭和的な出た、なんて言うんでしょうね、切ないそういう感じがね。私ね、これちょっとね、はい、さっき言ったモノクロと白黒の使い方が逆っていうのが一つ刺さってて、もう一つ刺さったのがですね、
あのダウンタウンブギングバンドのね、名バラードはね、恋のかけらとかね、ね、かけれましたね、身も心もとかね、はい、あの知らずのうちにとかがね、はい、こうさりげなくね、BGM でかかるんで、ここがね、私、グッときましたね。あの辺もなんか、昭和の感覚になったっていう、うん、一因かもしれませんよね。で、これあの、はい、まあ、綾野剛君と、山本佑君がですね、はい、まあ、偶然にも一人の、新人女優を愛してたということで、はい、まあ、あの話が広がっていく物語なんですけど、なかなかこうね、あの展開があの次どうなんだろうっていうのが ね、あの想像がつかなくて、脚本面白いですね、面白いですね、うん、こういう話ってあるのかな、うん、まあ普段どうなんだろう、ね、よくわからないけど、でこの女優の佐藤穂奈美さんも、私もあの昔からね、以前から好きなんですけども、ね、もう本当に大活躍っていうかね、はい、体を張った演技 で、はい、こちらは あと奥田瑛二さんがね、ちょい役でね、ほんのちょっと役でね、出てましたよねはい上映館ですね、ごめんなさい、ちょっとなんか喉があれですけども、大きい苦しい声で、こちらの方はですね、現在、テアトル新宿、渋谷のユーロスペース、T ジョイプリンス品川、立川シネマシティ、他で全国公開中です。ぜひご覧ください、はい、次ましては性欲、どうぞ。自分がどういう人間か人に説明できなくて息ができなくなったことってありますか？はい、なんであくまで自分は理解する側だと思ってるんだよ。あんたが想像もできないような人間はこの世界にたくさんいるんだよ。誰にもバレないように無事に死ぬために生きてるって感じ。社会のバグは本当にいるの？悪魔みたいなやつがいるんだよ。これが現実なの？この世界で生きていくために手を組みませんか？性欲って誰にとっても基本後ろめたいものだと思う。それでも私たちが抱えてる欲望はあっていいもんだと思いたい。性欲、生きるために必死だった道のりをありえないって簡単に片付けられたことありますか？はい、性欲でした。これは東京国際映画祭のね、の、コンペティション部門にもね、出品されまして、はい、観客賞と監督賞と、はい、取られた2作、ね、受賞しました。2部門ですね、はい、2部門受賞ですね。でこれ、はい、まあ、稲垣吾郎君扮する、検察官がの家庭がまず中心になっていて、まあまあ、ね、はい、でこの稲垣吾郎君とか、あのいろんな人が交差していくんですけども、はい、まあ、あの登場人物がね、あの普通の人とは違うっていう、こう話なんですが、でもね、普通って何かっていうのがよくここの物語を見ていくと分かんないですけど、人にはいろんなね、癖というかフェチがあってですね、たまたまこの人たちはそういうあのフェチでつながるたりするんですけど、ね、いろんな人にはいろんなこう、はい、まあ、あって、これいろん全員、今の現代を生きている人に全員にこう当てはまる話なんじゃないかなというふうに私は感じましたけど、はい、よっちはどうですか？そうですね、私もその通りで、まあ、あのまあ本当現代の話なんだけど、いろんなものをねいろんなものがちょっと喉がおかしくなっちゃう、いろんなものがですね、あの盛り込まれてるなと思いまして、まあ本当にこう いろんな社会問題というかね、あの、まあちょっとそういう、まあ、差別みたいなものもそうですし、あとあの SNS とかね、あの、非常に今日的な、ね、今日的な題材を、ね、はい、あの扱ってるなと思います、はい、非常に、ね、あの、あと紹介の仕方も一人一人をこう、ね、こう名前を出して紹介していくって、ちょっと新しいね、やり方であの構成されててですね、非常に脚本もよくできてるなと思って、はい、私はねすごく刺さりました、これは、はいはい、こちらは、はい、こちらの方は、現在ですね、渋谷の、シネクイント、グランドシネマサンシャイン池袋、吉祥寺プラザ、キノシネマ立川高島 SE 館、それから東方シネマズ、イオンシネマ、ユナイテッドシネマズ、ユネテッドシネマ、109シネマズ、 T ジョイ、ムービックス等の全国シネコンでもご覧になります。それからあの先ほどご紹介しました、本日、
公開の、ごめんなさい、本日オープンね、オープンのね、オープンのあの、木野シネマ新宿の方でも、本日、からですね、こちらご覧になりますので、ぜひご覧ください。はい、花垣ゆうちゃん可愛いです。そうですね、はい、魅力、新しい魅力がね、はい、続きましては、今いいから重ねない、はい、時間ないからね、はい、はい、僕は君たちを憎まないことにした。どうぞ。Toute sa vie, ce petit garçon offre à la fond d'être heureux et libre. Perdu, même joueur, joue encore. Alors non, je ne ferai pas ce cadeau de vous haïr. はい、僕は君たちを憎まないことにした。これは実際にフランスの2015年にですね、パリ同時多発テロっていう事件がありまして、この時に奥さんを亡くしたジャーナリストの、親子の物語なんですけど、結局テロ行為にあって自分の大切な人を亡くした時に憎しみの連鎖が続くと、結局ね、まあ、いずれは紛争とか、もうずっとこう憎しみ合う、今まああれですよ、ロシアとウクライナ、それから、パレスチナと、ね、イスラエルという関係みたいになってしまうので、はい、彼は君たちのことは憎めない、私たちは普通に生活するよっていう宣言をするんですね。でそれを実行するんですけども、まあなかなかこういろんな人に反響を、まあ、社会に及ぼすんですが、そうですね、実はね、でも彼がパパがね一番立ち直れなくて、ちょっと荒んでて、なんとね、この3歳のね男の子、メルビル君っていうのが息子がいるんですけど、この子がねパパにしね無言でしっかりしてっていうパパっていうのをね、すごい、もうこの子ですよ、この子がねすごい、うん、すごい演技をするんですよ、ね、もうそれだけで私ね、もうドワーッともう涙腺結界崩壊しましたけども、本当にこれ今あの世界を取り巻く中でのやっぱりね、許す、憎まない、憎悪を、まあ、ドミノ倒しにしないっていうね、ことが大事なっていうのは、すごく私はこの映画で教わったというか、もっともだというふうに思いましたけど、よっちゃんはどうですか。いや、私もね、全くそれ同じでして、本当に一つはこの、子供にやられましたね。本当にこんなちっちゃな子、ね、実際多分3歳、ジョエ・エオリオ君って、これ、ね、オーディションで選ばれた子なんですけど、撮影に入る3ヶ月ぐらい前に、子役指導の人にですね、はい、いろいろトレーニング受けて、はい、監督が望むような表情とか ね、望むような、まあまあ、本当ね、一番ママを恋しがるんですよ、はいはい、だけど、パパよりもしっかりしてるんです、はい、でそこがね、もうやられます、完全に、ね、ぜひ見てください、ね、まあ、さっきちょっと説明、省略しましたけども、ブログですかね、ブログにちょっと上げるんですよね、それがもう一夜にしても大変な広がり、キャンキョンになってもう有名人になっちゃうんですね。で、まあ今更その愚痴を言えないっていうかですね、そういう形になってしまって、その苦悩っていうのもね、横本描かれてますし、苦悩がね、はい、パパも本当に苦悩して、はい、しながら憎まないということを決めたって、はい、ここがね大事です。ぜひ見てください。こちらは、ね、はい、こちらの方は現在ですね、東方シネマズシャンテ、それから木野シネマ立川高島 SC 館、それから先ほど告知させていただきました本日オープンのですね、木野シネマ、新宿の方でもご覧になれますので、ぜひご覧ください。はい、いい作品です。はい、続いて今週の特集です。はい、007シリーズ第1作、007ドクターの、まあ、当時の放題がですね、007は殺しの番号の日本初公開、これは1963年の6月1日でしたが、それから今年で60周年になります、ね、これを記念しまして007シリーズ10作品の 4K レスト版がボンド、60007、4K レスト版として全国公開になっております、はい、で第1弾としましてですね、9月22日から5作品が上映されました。これはシネマカちゃんでも第1弾を特集しましたけど、 その第2弾がですね、いよいよ明日17日より5作品が上映となります。それではまずこちらの予告動画をご覧ください。どうぞ。
Bond, I need you back. I never left. はい、ボンド60007 4K レストア版の予告動画でした。で、ここで、第1弾に引き続きましてですね、007ジェームス・ボンドの基礎知識、ちょっとバージョンアップしたものをご覧いただきたいと思います。こちらです。まず映画プロデューサー、あれこれ1番目違うよ。そう、007シリーズというのは、英国の作家イアン・フレミングが1953年に生み出しましたジェームス・ボンドのスパイ小説のシリーズです。で、これ007というのは、00というのがですね、殺しの許可を与えられた、7番目の、男ということで、コードナンバーな、エージェントということでのコードナンバーです。はい、これはハリ映画プロデューサーのハリー・サリツマンとですね、アルバート・アール・ブロッコリーというのが同時にこの007の映画化権をですね、獲得しようと動いてまして、で、共にこれで共同で、イーオンプロダクションズというのを設立しまして、こちらで制作されたものを007シリーズと呼んでます。このね、イーオンプロダクションシリーズでない007は2つあるんですけど、まあ、それは、後の、一つ007カジノロワイヤルというのと、もう一つネバーセイネバーゲンというね、ショーン・コネリーが独立プロデューサーを取ったやつがあります。で、シリーズ第1作は007殺しの番号、後にドクターノーに変更となりますけど、から日本公開2021年10月1日の最新作007ノータイムトゥーダイまで全525作品を数えます。で、007といえばですね、定番のお酒はマティーニ、ジンベースではなくウォッカベースで、スターせずにシェイクでという、これはお決まり事です、うん、で、銃はワルサー PPK、まあ、その以前のベレッタも使ってましたけども、で、アストンマーチン、愛車がね、アストンマーチンで DB5 で、イギリス人なんですけど紅茶が嫌いでコーヒー派、しかもね、ヘビースモーカーで葉巻もやるというね、で、しかもワインにも詳しいし、グルメでもあるというね。はい、で、このね、シリーズ登場、主な登場人物としましては M というのがあるんです。これはMI6 英国情報局秘密情報部の部長さんで、まあ、007の ボスにあたるんですね。だから Q というのは、これも MI6 の、受品証拠ということで Q から取ってますけど、これ007に、ね、いろんな、秘密兵器を、ね、開発して与える。で、もう一つ M の秘書でミス・マネー・ペニーというのは、これはお決まりのパターンで、この2人の家系 で当初の、ね、シリーズ始まります。で、今まで007というのは6代の、ジョンス・ボンドがおりまして、まあ、ショーン・コネリー、ジョージ・レーゼンビー、ロジャー・ムーラ、ティモシー・ダルトン、ピアス・ブロスナン、ダニエル・グレイブ、で、このグレイブね、この、6人の、ジェームス・ボンドがおりまして、このロジャー・ムーラ時代が、ね、こう12年にかけて7作品出てまして、なのでね、このボンドというとロジャー・ムーラという人が多いかもしれませんが、私はショーン・コネリー派です。はい、ということで、とりあえず、007の、基礎知識、第1弾よりのバージョンアップをお送りしました、はい、いかがでしたでしょうか。何かご質問あったらね、ぜひこちらにお寄せください。はい、はい、続きましてね、第2弾の、5作品について、ここで作品紹介をしたいと思います。こちらです。はい、007 No Time to Die、 これは第25作最新作ですね。ダニエル・クレイグ主演で、キャリー・ジョージ・フラガという監督がやっています。で、これね、割と賛否が分かれているんですけども、私は本当に最新作で今までのシリーズの総集大成というかを総括したね、素晴らしい曲ですね。で、これエンディングにルイ・アームストーグルの愛は全てを超える、ワールド・ブザー、これ女王陛下の007でもエンディングでかかってる曲で、愛する人と、まあ、ドライブしてのシーンで終わるという、これはね、またね、私にとってはずしっときた曲ですね。これぜひね、もう一度でかいスクリーンで 見たいと思います。はい、続きましてが、007スカイフォール
スカイフォールね、これあのこれもねダニエル・クレイグのシリーズなんですが、監督がサム・メンデスですね、これ第23作です。で、こちらのシリーズのね50周年記念作品でですね、あのスカイフォールというのは、まあ、ボンドが生まれたと設定されている成果ですね、こちらのボンド、の名前で、今荒野に一軒家あるんですけど、ここでクライマスシーンが展開されるというね。でこれあの、ハビエル・バルテムというのはね今回、元 MI6 のエージェントの、まあ、ダブルスレッドの仲間が敵役で、なんと言っちゃっていいかな、まあ、わかん、見てる人多いと思うけど、ボンドのねあのジュディ・ディンチ、あの M ボスがジュディ・ディンチがここで殉職してしまうというね、このぜひあのもう一回スクリーンで見てください。はい、これアデルがね、はい、主題歌やってますよね今流れてます。はい、続きましてあの、007リビングデイライツ、これはあの、4代目のねジェームスボンドのティモシー・ダルトンが支援しておりまして、まあ、第15作ですね。でこれはシリーズ誕生25周年 の、 あの記念作品ということになってます。でこれはのイアン・フレミンの原作ではですね、ベルリン脱出というからあの、原作になってまして、まあ、あのロジャー・ムーアのシリーズ、あのちょっとユーモア路線だったロジャー・ムーアのシリーズとは一変した、ね、シリアスなあの展開になってまして、まあ、ちょっとねあのティモシー・ダルトンがボンド役としてどうかっていう賛否は両方 ありましてですね、私もちょっとと思うところはあるんですが、あの元あの、ねダイアナ妃は一番ボンドらしいキャラだって言ってますけど ね、はい、どうなんでしょう、皆さんはどうお感じでしょうか。これもねぜひあのご覧ください。はい、007サンダーボール作戦です。これはあの初代ジェームスボンドのショーン・コネリーが支援しておりまして、テレンス・ヤングですね、これはの第4作になります。あのずっとジェームス・ボンドショーン・コネリーがやってきまして、初めての、ね、海洋アクション、水中カメラを駆使しました海洋アクションになってまして、ね、歌ってるのはこの主題歌トム・ジョーンズですよ。ちょっとあのこれはあの元々最初はですね、シャーリー・バッシーがあのこの、サンダーボールのテーマを歌う予定だったんですが、急遽トム・ジョーンズに代わってこの曲になったというあの逸話がエピソードになってます、ね、これもねあのショーン・コネリー全盛の頃のボンドなんで、これもぜひ見てほしいですね。はい、これが第一作、記念すべき007シリーズの第一作、はい、ドクター・ノーですね。当時はあの、殺しの007は殺しの番号で、放題ですと007という呼び方をしまして、世界的には007という呼び方をします。はい、まあ、これはあの、画像にカジノのシーンが出てきますか、ここで名前を聞かれて、うん、My name is Bond, James Bond というね、はい、このお決まりのパターンが生まれたという、ね、毎回ね、ありますよね。でこのジェームス・ボンドのサントラっていうのはですね、だいたいジョン・バリーっていうのはずっとシリーズやってるんですけど、この第一作だけはモンティ・ローマンのこのジェームス・ボンドのテーマというのを作曲してます。でこれはまあ後々ずっとテーマとして使われてまして、であのお決まりの始まりとしてはあの頑張れるというね、はい、銃口の中で、ジェームス・ボンドが出てきて銃を撃つというシーンがありますけど、これがまあこれも定番になってますね。007ドクターのこれもぜひ見てください。はい、大作です、記念すべき。はい、ということで、よっちゃんはね第一弾はなんか何作か見たんだ。第一弾はねあの見てなかった、当時見てなかったですね。あの女王陛下の007、よかったです。いやすごい良かったですね、あの時代であれだけねすごいスペクタルな映像を作るってすごいな。 CG も当然ね使ってないんですけど、すごいやったんだろうなって、ね、でね毎作ヒットしますんで、その都度ね、はい、予算が上がってまして、はい、その都度スケールもアップしてますんで、いや本当すごい、ね、びっくりしました。あのとてもね50年以上前の映画とは思えなかったですね。まあ、このシリーズの中でもこの、ジェームス・ボンド役のショーン・コネリーとダニエル・グレイクね、はい、この2人が今回あの2作ずつ、それからティモシー・ダルトンが1作入ってますんで、はい、そうですね、このぜひねあの見れるだけ、なるべく見れるだけ見てください。なかなかねこうスクリーンで見れるっていう、ね、機会がないですか。もうやっぱり改めて私もあのそれを見てですね、やっぱり映画館で見なきゃ007ダメなのだと改めて思いましたね。はい
じゃあ上映館をちょっとお知らせしたいと思います。こちらです、ね、北海道から、東北、関東、ね、全国でありまして、まあ、甲信越それから、近畿それから 中国、ね、四国九州沖縄まで、沖縄までこれね、はい、全国の50館で上映になります、ね、で上映開始スタートの日とかですね、日時とか上映会とかは各映画館によって全然異なりますので、ぜひ劇場のホームページで確認した上でお越しください、はい、私も一回 ね、うん、これをねノータイムトゥーダイをもう一回見ようかなと思ってますけど、あ、いいです、ね、はい、あれもう2年前だったんです ね、 そうですね、もうつい最近の感じですけど、はい、でもね本当に007はぜひスクリーンで見ていただきたいと、意外と期間あると思ってもねあっという間終わっちゃいますから、私ももっと見ようと思ったんですけどね、あれと思って見逃しちゃいますから、ぜひ早めにスケジュールをですね抑えて、優先してですね見ていただきたいと思います。特に大作見るとね、はい、なんでこん低予算のね、うん、スパイ映画なのに、まあ、なんでこれがヒットしたのかっていうのが ね、 ぜひスクリーンで確認してください、はい、はい、ということで今週の特集は、ボンド16007 4K ベスト版をご紹介いたしましたの第2弾、明日から始まります、はい、第2弾をご紹介しました、はい、ぜひ劇場でお越しください、お越しください、はい、続きましてはよっちゃんから告知です、はい、じゃあまず一つ目なんですけども、こちらにありますね、ちょっと見づらいですけども、こちらの第1回シネマアットシー、沖縄環太平洋国際フィルムフェスティバルというちょっとね変わった今回イベントのお知らせになります。なかなかね沖縄で開催なんで、はい、なかなかこう行けないと思いますけど、沖縄なんですけど、ちょっとこういうのもね、ご紹介したいな、シネマちゃんとしてはご紹介したいなと思って今回ご紹介したいと思います。じゃあちょっとこれの予告動画がありますので、そちらをまずご覧ください、どうぞ。はい、シネマアットシーのですね、予告動画をご覧いただきました。じゃあちょっとテロップをお願いいたします。はい、こちらですね、シネマアットシー沖縄環太平洋第1回です。今回記念すべき第1回になります、こちらこの映画祭はですね、こちら名前にありますように、まあ、環太平洋ですね、太平洋を囲むですね国々で、まあ、そこのエリアのね優れた映画を発信して国際的な映画マーケットへの掛け橋となることを目的にした、それで沖縄から発信していこうというね、そういう野菜の今回第1回ということになります。で、期間の方はですね、来週ですね23日の、祝日から29日までの、7日間で、ご覧のですね会場その他で、開かれるんですが、なかなかね、まあ、沖縄に行くっていう機会はね、これ見に行くっていうのは難しいと思うんですけども、まあ、沖縄の地元の方とか、あとまあたまたまねちょうど連休にもなりますから沖縄に行く予定だったっていうね、うん、方もいらっしゃると思うので、ぜひ足を運んでみていただきたいなと思います。先ほど予告にもありましたように、非常に多彩なね日本の映画だけじゃなくて、そこオーストラリア、ニュージーランドとかね、アメリカとか、まあ、太平洋ですから、そういういろんな国のね映画も普段見ることのできない映画も、はい、されますので、ぜひご覧になっていただき、VR ですね、バーチャルリアリティの体験上映みたいな、多分こうメガネをかけてね、うん、見るんでしょうね。そういうメガネっていうかね、それ用の、はい、やって、見るんだと思いますので、ぜひですね、オフィシャルサイトで詳しく見て、ぜひお越しいただきたいと思います。よっちゃん行くの？
私はちょっとねちょっとさすがにちょっと沖縄にはね、まあ、あの沖縄の海もあるし、はい、暖かいし、はい、ある意味ねだからカンヌ映画祭に近いあまあ、ロケーションだと思うの で, うですよ、ねね、後々にはそういう大きな映画祭になってほしいですね、はい、第1回、はいまあ、本当に回を重ねていただければと思います、はいはいはい、もう一個お知らせあります、はい、続いてじゃあお知らせです、はいこちらのもう毎月おなじみになっております高円寺バッカス活弁サロンのお知らせになります。で、今回です、ね、11月度はですね、チャンバラスター対決というですねそういうタイトルがついておりまして、2作品がですね、上映されます。で、いつものですね佐々木明子さん弁士の、バンバの中太郎まぶたの母バンバの中太郎まぶたの母、こちらですねあの片岡千恵蔵さんがですね主演で山田五十鈴さんが共演している、ドラマなんですが、こちらを、佐々木明子さんの弁士で活弁でですね、聞けるっていう形になります。それからもう一作はですねちょっとあの短編になりますけども広井晩さんというあの別なあの活弁士のですね方が鞍馬天狗恐怖時代というですねタイトルのアラカンです、はい、まあ鞍馬天狗といえばアラカンですね嵐寛次郎さんが主演のですね、まあ、この2人のチャンバラスター対決ということになりますのでぜひあの活弁をお楽しみいただきたいと思います。で日程の方はですね、こちらはい11月23日来週のですね祝日ですね、木曜日と金曜日になります。でいつものように昼の部と夜の部2回ありましてそれぞれちょっと時間が違いますのでですね、ご確認いただきたいと思います。で、19時のですね、会の方はですね、いつものようにあの白井義雄先生映画評論家の白井義雄先生のアフタートークもありますのでそれ以外もですねあの全ての回に、あの白井義雄さんの解説のですね、ビデオがついておりますので、まあ、映画をこう映画基礎教養講座っていうね副題もついておりますがあの映画の日本の映画のね歴史を知る上でも活弁の映画っていうのは本当欠かせないものだと思いますので、ぜひともこの機会にまた活弁をですね、経験いただきたいと思います。本当に一回体験してください、はい、まずは、ね、楽しいですよ、はい、で高円寺駅からすぐなんですけど高円寺バッカスはですねあの必ずこれあの席がちょっと限られていますので予約をしてですね、ねあのサイトの方で高円寺バッカスと検索してそこから予約をしてですね行っていただきたいと思います。まだあの席の方はあのどの回も空いておりますのでぜひともスケジュールコツをつけてですねお越しいただきたいと思います。はい以上高円寺バッカス活弁祭の11月度のお知らせでした。はい、はい、それでは明日11月20日以降公開のシネバカちゃん注目作品をご紹介したいと思います、はい、まずはモナリザ&ザブラッドムーン。どうぞ。赤い月の夜、彼女は突然覚醒した。Mona Lisa Lee. How'd you do that? Feel like you can just make him do whatever you want? Was this little old you? All alone in this big bad world? Well, did she like run away from somewhere? I don't wanna go back there! What kind of patient was she?That girl is a demon. There you go. Yeah, just loosen up. Let it all go. Let it go. If you see this girl, do not look in her eyes.The easy way or the hard way? Mona Lisa Lee! Go! Mona Lisa and the Blood Moon.はい、モナリザ&ザ・ブラッドムーンでした。これはあの、バンパイ、ザ・バンパイア、残酷な牙を持つ少女というねデビュー作の、これ見ましたよ私。アナリリアミナ、はい、アミリナブ、はい、アミリブーンっていう、ね、アナリリ アマフォアですね、はい、女性監督。そうそう脚本、はい、この方がねなんすごいなんか才能を感じさせる ね、 そうですね。天候
なんかちょっとやっぱり、ね、新しい世代というかね、今時のテンポと今時の色彩と、はい、今時のポップカルチャーがね、はい、もういろんなものが織り交わって、ね、なかなか面白いですね、はい、この主人公のね、はい、水川さみ韓国人ですよね、これ韓国の方に、あ、韓国の、この子がね、まあ、12年間入れられた精神病院からある特殊能力に目覚めて、脱出するんですけれども、このね、もう次どうなるんだろうっていう展開がね、もう本当今出ました次世代のタランティーノっぽいね、本当にタランティーノっぽいですよね、予測つかない中、はい、もうポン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 と展開していくね、はい、しかもなかなかそれも眼蓄のある進み方をしていく、いや私、ね、これ私視野で見てるんですよ、そうですか、羨ましい、私はね、こういうのすごい好みですから、多分そうだもんね、ものすごいちょっと楽しみです、これ絶対よっちゃん大好物だろうなと思いましたけど、はい、これ韓国のね、女性がチョン・ジョンソっていうね方なんですけども、まあそんなにまだ有名ではないですけども、イ・チャンドン監督のね、バーニング劇場版とかにもね出られた方で、そう、私もちょっとあまり印象残ってないんですけども、うん、映画は見てるんですけどね、あとケイト・ハドソンがね、はい、ちょっとシングルマザーの役で出てまして、これがまたなかなかね気になる役をやってまして、これはね楽しみですね、彼女はね、はい、その特殊能力を使ってね、はい、一攫千金を企むんですけどっていう話なんですよ、なるほど、うん、これもうね、はい、本当ハイテンションハイスピード、はい、もうハイポップカルチャーがね、なるほど、もうあと音楽もいいですよね、そうですよね、はい、この、うん、楽しみです、ぜひこれは見てください、よっちゃん、来週、もう唾を飛ばして喋ってるかもしれません、はいはい、こちらは、はい、こちらの方は、明日17日金曜日から、ヒューマントラストシネマ渋谷し、新宿シネマ借りて、木野シネマ立川高島や SC 館、その他で、上映になります、はい、ご覧ください、はい、続きましては JFK 新証言知られざる陰謀劇場版です、JFK のオリバー・ストーン監督、執念のドキュメンタリー。 Here is a suspect, 24-year-old Lee H. Osborne. I'm just a part of the president. Commission believes that the same bullet that hit Kennedy hit Carly. Well, I don't believe it. It is indeed a magic bullet. Oswald was a figure of interest for 4 years before the assassination. Kennedy made many enemies. He vows he's going to shatter the CIA into 1,000 pieces. What kind of a peace do we see? Not merely peace for Americans, peace for all men and women. Not merely peace in our time, peace in all time. JFK 新証言、知られざる陰謀。はい、JFK 新証言、知られざる陰謀、はい、劇場版です。これは1963年11月23 22日に起きました、はい、ジョン・ F ・ケネディ暗殺事件ですね。これ当時からも謎だらけでしてですね。でこれはなんかおかしいというのは、まあ、もっぱらで、いろんな本もいろんな、まあ、告発が出ましたけど、後の、28年後のですね、1991年、オリバー・ストーン監督がですね、同じね、監督が、はい、JFK という、はい、作りまして、これはもう陰謀説だと、明らかにこの、はい、JFK ケネディを狙って、ね、もう暗殺するために、まあ、クーデターだったとね、クーデターが、はい、仕組んだ、はい、暗殺だというようなことをね、はい、継承して大ヒットしました、はい、ね、あれからまた、そうですね、まあ、それきっかけで一時法律も変わったりして情報開示するようになったんですが、結局またはっきりしないままね終わっちゃってるんで、情報開示されるんですけど、まあ、黒塗りなんですよ、そうです、ね、ほとんどが、そうです、ね、もうねひどい話、公開したことにならないだろうと思うんですけど、はい、でもね、あれからもう91年ですから33年32年、はい、そうです、経ってますけど、どうなったのかっていうね、新たな証言も含めて、はい、またね、この JFK の
ケネディ暗殺のですね、はい、真実に迫ってほしいなと。同じ監督がね、オリバーストーン、オリバーストーンが、うん、もう執念ですよね。で今回のドキュメンタリーですから、本当証言をいろいろ実証するっていうですね、そういったところもやってますので、これで本当にね明らかになるんでしょうかね。JFK であのドラマでね、はいはい、ケビン・コスラーが主役 で、ね、地方検事がね、あれもすごいね面白いサスペンスとしても ね、あのドラマでしたけども、はい、ね、いやぜひ ね、オリバーストーン本当執念の渾身のって。ね、一作って感じですね。これ今週真っ先に見ます、はい、私もね、うん、また来週、はい、ゆっくりこちらはお話をしたいと思います。はい、こちらの方は、明日17日金曜日から、ヒューマントラストシネマ有楽町、新宿武蔵野館、他、全国で公開となります。ご覧ください。ご覧ください。続きましてはリアリティ、どうぞ。Look, you've had a good career. I don't think you're a big bad master spyI think you just messed up. I think you might have been angry about what's going on. The Russians attacked our democracy. Before the election took place, the Russians didn't attack. They didn't attack. Reality. Were you surprised to see us today? We are concerned with the leak. Insider threat.It's my partner. What partner? Wally Taylor. Hey, how are you? We have a search warrant for your house. Oh my goodness, okay. Would you like to see it? Yes, please. Reality. What if I said that you printed out classified information? That document has made its way outside of NSA.And the most likely candidate is you. I think you know a lot more than what you're telling us at this point. I'm trying to deploy. I'm not trying to be a whistleblower. That's crazy. Look, I'm here. Telling a lie to an FBI agent is not going to be the right thing. Was there something that just pushed you over the edge on this?はい、リアリティでした。これはあのアメリカ国家機密リーク事件を、ね、逮捕された、女性の FBI の、 この捜査記録に基づくですね、あのを再現したドラマということで、だから見るからにこう緊迫感が、すごいですね、緊張感が、あの、まあ、実際彼女がやったかどうかっていうのはこれまだ分かってないんだよね。どうなんでしょうかね、ちょっとその辺もあれなんですけども、あの、このね、こういう証言をそのまま再現したっていうことでいうと、あの、キリング・オブ・ケネス・チェンバレンっていうですね、少し前のちょっと公開された映画ありましたけど、あれもあの実際の、ね、黒人の警官による殺害事件をの記録をもとにですね再現したと。まあ、それもこれもね、あのなんかほとんど一字一句全部そのままリアルタイムで時間軸もそのままでですねしたっていうですね、本当どんな風に映画にしてるのかっていうのは本当に楽しみですけども、それをねこういうドラマに見せてしまうというところがすごいですし、あとさっきねあのコメントにも出てきましたけども、このね女優さんの演技が本当非常にリアリティですよね。シドニー・スウィーニーさんっていうね、あの、まあ、そんなにまだ有名じゃない方ですけど、すごいやっぱり名演技っていうね、驚愕の名演技って言われてました。あとこれあの監督もあの長編のデビュー作なんですよね、ティナ・サッターさんって、これも女性での演出、演劇のね世界の方なんですけどね、あのこういう劇場の長編映画は初めてということでね、デビュー作ということになりますけども、これもね期待作ですね、来週に向けて。これもぜひ、はい、また来週たっぷりと語りたいと思います。はい、はいはい、こちらの方は、11月18日と今週の土曜日からですね、渋谷のシアターイメージフォーラム、それからシネリーブル池袋、ムービックス秋島、他、全国で公開となります。はい、ご覧ください。ご覧ください。
はい、11月16日のシネバカチャン生配信、そろそろお別れの時間です。今週も、ね、相変わらずドタバタしてまして申し訳ございません。はい、最後までご覧いただきありがとうございます。で、本日のオープニング曲はですね、日本公開2001年11月17日のアメリが、22年後の明日11月17日、アメリデジタルリマス版、リマスター版として公開されます。はい、そのオリジナルサウンドトラックのテーマ曲をお送りいたしました。お別れの曲はですね、同じくアメリのテーマ曲のオーケストラバージョンでお別れしたと思います。これちなみに今日アメリの T シャツとシャツなんですよ。なんで色がアメリ色ですよ。ただ赤いってだけじゃない。いえ、このゲバラ関係ないじゃん。まあここはそうですけどね。まあこれはこじつけも華々しい JFK とかリアリティに、ね、いいよもう。はい、はい、じゃあまた来週、はい、さよなら。